ではまずそれぞれ自己紹介をお願いします。 FM802 大阪ホット100をお聞きの皆さん、 DJ の高木梨沙さん、こんにちは。ロビトス INI です。 INI の佐野雄大です。尾崎匠です。後藤健です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。3人とも大阪出身ということで、日曜日におすすめの関西のホットなエンジョイスポットありますか？あります。おっと、平川です。お、いいね。日曜じゃなくてもおすすめしてたよ。はい、日曜じゃなくても地元が平川なんですけど、はい、見たことある？めちゃあるよな。めちゃくちゃ楽しくて、うん、ぜひぜひ、はい、皆さん行ってください。はい、はい、じゃあ、タケルは僕がおすすめする、関西のホットなエンジョイスポットは、おっ、奈良県ですね。お、京都とか、うん、もうなんかすごい日本のカルチャーを楽しめるところじゃないですか、うんうん、僕のイメージ奈良の方がなんかさらになんか落ち着く感じの和を味わえると思いますね、うん、なるほど、はい、日本の文化的なものがたくさんあったりとか、意外とラーメンとか、美味しい、はい、美味しいところもたくさんあるんで、いいな、はい、ラーメン、うん、ホットスポットなんで、いいですね、日曜日過ごしていただけたらいいなと思います。いい、ね、なるほど、はい、僕はですね、梅田の、中崎町っていうところが好きなんですけど、古民家カフェがね、すごいいろんないっぱいあって、そこ、うん、いいで、ね、なんか日曜日の、お昼から夕方ぐらいにかけてめちゃくちゃ仲いい友達とかと、古民家カフェでゆっくりランチとかしながらたわいもない話する時間が結構僕はいいと思う、うん、おすすめな過ごし方かなって思うので、行っていただけたら嬉しいです、うん、まずは尾崎さんですね。枚方パークということでしたけれども、まあ、日常じゃなくてもおすすめというつもりでしたと。尾崎さんは枚方兄さんを目指していらっしゃるそうですね。そして完璧なドラムロールとともに発表してくれたのは後藤さんです。奈良はさらに落ち着く輪があると。でラーメン屋さんがね、美味しい店もたくさんあるということでしたけれども、続いて佐野さんです。中崎町、なんかメンバー間でじわっと笑いが起きているような感じもしましたが、古民家カフェがたくさんあって仲のいい友達とお昼から夕方にかけてこうブラブラしながら行くのがおすすめですよというふうにお話ししてくれていました。ではそんな3人の最近身の回りで起こったホットな小話をどうぞ。いいんですか、ホットなお話。はい、僕たち朝早い時とかよくコーヒー飲むじゃないですか、はいはい、でカフェインで目覚めるっていうのがあったんですけど、はい、俺これ続けるのちょっとあんま良くないなと思って、うん、いや飲まない時がなんか目覚めなくなっちゃうんで、うん、ちょっとカフェイン断食しようと思って、うん、最近お仕事休みの日曜日とか、うん、そういう日に紅茶を飲み始めました。紅茶になった。はい、紅茶の茶葉を買って、うん、いいやつをねちゃんとつけて、でつけてお湯を注いでホットで飲んで、ちゃんと火傷しました。火傷しちゃった。濃すぎてホットな話やな。なるほど、あちちなお話ですね。あちち、はい、な話やな。二つの意味でどうぞ。さくみくんは？俺はですね、はい、最近動画の配信サイトで、はい、おすすめに、はい、そのカップラーメンのアレンジ料理みたいな、はいはいはい、出てくるじゃないですか。なるほどね、手際よくできるみたいな。そうそうそう、それを見て、はい、作ったんですよ。はいはいはい、何を作ったんですか？塩のラーメンを、はいはい、つけ麺にする。あー、すごいね。いや、めっちゃ美味しいんで、やってくださいっていう話です。でも工程は全部教えてくれないですね。あ、工程は多分調べたら出てくるんで。なるほど、はいはい、気になりますね。いいですね、ホットな話ですね。なるほどなるほど、温かくなりますね。雄大は？はい、僕はですね、もうこれたくさんお話ししてるんですけど、うん、最近映画を見まして、うん、でジョイスケジュールが結構もうない映画になってきてて、はいはいはい、でだからギリギリもうその日見れんかったらちょっともう他多分見れなそうな感じだって、はいはいはい、うわこれ絶対見たいなと思ってちょっと飛ばして行ってもらって、ほんでチケットも買って、うん、そしたらね、もうギリギリ間に合ってさ、ちゃんと僕予告からも見たいタイプなんですよ。からもうフードも買って、で全部用意周到で予告を見るためにちゃんと席座れて、すごい、暗くなる時にはもう完全に余裕持って座れてて、はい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 、この熱いお話のホットと心がホッとしたっていう、このホットかけたお話でしたよね。3人それぞれホットにかけて話してくれましたが、まずは後藤さんです。普段はコーヒーだけど、お仕事がお休みの日には紅茶を飲み始めたということでね、カフェイン立ちということですが、紅茶もね微妙にカフェイン入ってるみたいなので、ちょっと
カフェインレスな紅茶ねゲットしていただきたいなというふうに思いますが、大崎さんはカップラーメンのアレンジ料理動画を見て挑戦、つけ麺にしたということでしたけども、工程は調べたら出てくるそうですので、皆さんもぜひチェックしてみてください。そして佐野さんは上映終了間際の映画にねギリギリ間に合ったということですが、フードもちゃんと買って予告からしっかり見られたということですけれども、映画の時のねなんかこうフード何を買うかっていうのも結構個性出たりするじゃないですか。次はそのポップコーンは何味派なのかとか、ポップコーンじゃなくてナチョス派とかね、あとチュロス派とかね、いろいろ聞いてみたいなというふうに次回思っております。さあそんな INI ですけれども、まもなくニューアルバムがリリースということで、そんな最新アルバムについても教えてください。INI 3日後2月14日にニューアルバムマッチアップをリリースします。ありがとうございます、はい、ここ聞いてほしいなというナンバーワンポイントは西くんの作詞です。お、はい、今までももちろんすごくいい歌詞だったんですけど、はい、なんかこのメンバーが書いた曲がタイトル曲っていうのは自分たちの中でも結構大きくて、はい、すごく気持ちを乗りながらパフォーマンスしてます。そうですね、で歌詞も西くんらしくて、うん、なんかヒップホップをより感じれるような曲になったと思います、はい、注目ポイントですね、はい。まあ、タイトル曲、まあ、レジット西くんが作詞して、うんうん、まあ、その他の楽曲もメンバーがたくさん作詞してる楽曲があるので、はい、多分今までで一番ね参加したアルバムだと思うので、うん、作詞にぜひそういうのも注目して聴いていただきたいですね、うん、はい、はいはい。そして今回の、ね、収録曲はほとんどもうみんな今までちょっと少し違った歌い方だったりだとかふんだんに使っておりますので、うん、聞いててあれここ誰が歌ってんやろ、多分なるパートとかも結構あると思うので、うん、ここ誰だろうって聞きながら楽しんでもらうのも一つの注目ポイントかなと思いますので、はい、ぜひ楽しんで聞いていただけて嬉しいです、はい、よろしくお願いします。2月14日バレンタインの日にリリースとなるニューアルバムマッチアップ、聞きどころ注目は西さんが作詞に参加しているレジットタイトルチューンですというふうに、ね、話してくれていましたが、このアルバム他にも本当にメンバーが作詞に参加している曲がたくさんありまして、まあ、いろんなジャンルもですねミックスされていて聞き応えのあるアルバムになっております。でそんなアルバムをリリースした後には大きなライブが控えているということで、そのライブのお話も聞かせてください。今後の予定なんですけども、2週間後に2月24日土曜日、25日日曜日に京セラドーム大阪で初のドームライブをします。ありがとうございます。嬉しいです、本当に嬉しい ね、うん、ね、もう単独ではもう初やからね、やっぱめちゃくちゃ会場が大きく、ね、なるにつれてなんか雰囲気もどんどんなんか飲まれそうになる瞬間あるじゃないですか。変わるしな。そうそうそう、あれは怖いですね、うんうん、からやっぱ落ち着いてステージ負けしないように、うん、いつも通りの自分をちゃんとしっかり見せきることに僕は集中したいなって思ってます、うん、それこそアリーナの公演に関しては、うん、まあ、前回も経験させていただいたりとか、うん、アリーナでやることって結構他のイベントだったりとかでも多いから、うん、割とそのカメラの感じとか、うん、客の雰囲気はつかめてたんですけど、はい、やっぱドーム、まだ全然経験がなくてどういうライブになるか分かんないんですけど、はい、なんかさっき雄大が言ったように飲まれないように、うん、はい、俺もこう遠くまでお客さんに気持ち届ける気持ちで、うん、パフォーマンスしたいと思ってます、うん、はい。タケルどうですか、まあ、初めてのドームなんで、はい、みんなにとって初めてなんで、たくさんのアーティストの方々の動画見たりとか、まあ、たくさん準備研究して、うん、いっぱい練習してもうしっかり準備して臨みたいと思います、うん、はい、僕たち頑張るのでぜひ楽しみにしていてください。お願いします、はい、よろしくお願いします。お願いします。初のドームライブでのワンマン、メンバーそれぞれがいろんな思いを考えながらですね、感じながら準備しているということですけれども、ステージ負けしないようにということでしたが、もうファンにとっても忘れられない夜になりそうですよね。でそんなドームライブの前には FM802 でスペシャルプログラムもオンエアということで、告知をよろしくお願いします。来週日曜日2月18日の夜9時からは802ビンタンガーデン A2G of INI Vol. 2オンエアになります。ありがとうございます。ありがとうございます。これすごいですよね。はい、どんな濃い1時間ですね。はい、1時間、はい、ちなみにちょこっとだけどんな1時間になったかお聞きしてもいいですか。もう笑いあり涙あり、はい、あちちのあちちのちということじゃないですか。あちちはい、で引き出してくれましたよね、めっちゃ。そうですね、うん、ありがとうございます本当に。まあ、あれですよね、普段僕たち近くにずっといるもんで、うん、なかなかしない言葉だったりとか、ね、話だったりね、はい、とかだったりとか、思わぬ方からねサプライズ、どうろ、はい、ほにゃららがびっくりしたの、ね、あったりして、ね、めちゃくちゃ嬉しかったですね、うん、この初めてでしたね、はい、なんかこの
ね、このなかなかないよな、 なかなかないサプライズの方でしたね、うん、はい、はい、めちゃくちゃ嬉しかったんで、あのぜひ僕たちの素が見られるいい回だと思うので、はい、ぜひ聞いていただけて嬉しいです。お願いします。ここまで聞いていただいてありがとうございました。 INI の佐野雄大と尾崎匠と後藤武でした。